起きちゃった。か、ちょっと足らなかったかな。まだ夜も遅いから、一緒に寝ようよ。一緒にいるから、安心して眠って。はい、ちょっと腕貸してね。大丈夫、怖くないよ。ちょっと痛かった？皮下注射だから針細いんだけど、でも即効性だからすぐ効いてくると思うよ。え？これ？ 君がよく眠れるお薬。最初は体に力が入らなくなって、徐々に眠たくなってくるからね。そうだね、知らないお薬はちょっと怖いよね。でも大丈夫、怖くないよ。君にとっていいものだからね。ほら、抱きしめてあげる。どうしたの？顔がこわばってるよ。ああ、やっぱり疲れてたのかな。そうだよね。毎日毎日、いろんなことに追われて、疲れ切って、それでも頑張り続けてきたんだもん。だから、ご褒美だと思って、何も考えず眠ってしまおうよ。この部屋も君のために用意したんだ。スプリングの効いたベッド、君の好きな硬さの枕、あったかくて柔らかい布団、可愛くて着心地のいいパジャマ、君の好きなぬいぐるみから好きなアロマまで、君が安心してゆっくり眠れるように準備したんだよ。どうして？君が頑張りすぎるからだよ。ずっと君を見てたんだ。君を知った日からずっと。いつだって笑顔で、どんな人にも優しくて、明るくて、太陽みたいな人。自分を顧みず、頑張りすぎてしまう人だって知った。君はいつも朝早くの電車で職場に行って、そしてほとんど終電で帰ってくる。毎日残業して、それでも君は帰ってから資料をまとめたり、次のための勉強をしたり、君は休まる時間なんてほとんどない。濃いクマをコンシーラーで頑張って隠して、今にも倒れそうな体を必死に動かして、頭痛薬や鉄剤や栄養剤で無理やりごまかして、周りに辛さがわからないように笑顔で居続ける君が、すごく心配だった。いつも見てたんだ、君が無理してるところを。それでも君はこの仕事が好きで、君が一生懸命に取り組んでることだから、見てるだけにとどめてた。でも、今
珍しくミスして、上司からも、他の人からも怒られて、責められて。それでも、事後処理のために必死に走り回って、謝って、息つく暇もなく勉強して、改善策まで自分で立てて、一人で会社に残って、ちょっと泣いてから、いつもの終電に急いで乗り込んで、頑張りすぎた君が、終電で思わず眠るもんだから、隣に座った俺に、もたれかかっても気づかないくらい、疲れて、ボロボロで、今にも壊れてしまいそうで、眠りながら、ポタポタ涙を流して、小さな声で、俺に、もう嫌だって。確かに聞こえたんだ。だから、君を助けてあげたんだ。辛くて苦しい毎日から優しい世界に連れてきたんだよ。あ、ごめんね、喋りすぎちゃった。トローンってしてる。もうだいぶ意識飛びそうだね。うん、いいんだよ。俺の話なんか聞かなくて。このまま眠ってしまおうね。俺が誰かって？ああ、わからないか。わからなくていいよ。そんなことどうだっていいんだ。俺は、君の味方。全部君のため。それだけ、わかってくれればいいんだ。ほら、もう起きてるのつらいでしょ？このまま、俺の腕の中で眠って、供みたい。かわいい。背中トントンしてあげる。森歌でも歌おうか。君の好きな子守歌。ちょっと練習したんだよ。君が眠れるように。下手かもだけど、心込めて歌うね。君は、目を閉じて、眠気に身を委ねていて、ゆりかごの「ゆりかごの歌」
すごく柔らかくてあったかい。壊れる前に助けてあげられてよかった。やっとだ。もう辛いことも悲しいことも頑張ることも何もしなくていいんだよ。俺が全部やってあげる。俺が君を守ってあげる。お仕事も行かなくていい。勉強もしなくていい。嫌な上司に責められることも、難しいことに頭を悩ませることも、ボロボロになるまで勉強し続けることもしなくていいんだ。君はここで息を吸って吐いて、俺のためにここにいてくれるだけでいいんだ。ただただ優しくてあったかくて幸せな世界で安心して俺の隣にいてくれればそれでいいんだ。ああ、俺の可愛い宝物、もうどこにも行かせない。誰にも渡さない。君が壊れてしまわないようにずっとこの世界で幸せにかくまって